합니다.なんだか見えねえな。取れないんだ。ちょうどぴったり。Oh no! Oh no!
口が開いたらって書いてある。湯気が出てきてます。待てないよ。どうやって開くの？開くでしょ。全くわからない。開いてる。若干開いてる。開いてそうな感じするけど。あともうちょっと待って。行ってみますか。殻が開くか、上の平らな面の縁から汁が吹きこぼれてきたら完成です。吹きこぼれてる。
完成だな。よっしゃちっちゃ殻の尖っていない方、丸い方から汁が水平に飛び出ることがあります。その面を人に向けないよう注意。よっしゃ汁こぼれてますけど。平らな面を下にして焼けって書いてある。あ、そうなの？わかんねえから上にして焼いちゃった調べようよ。え？調べようよ。熱い熱いよ。熱いどっからそこだね。ここうん。俺ちょっと乾いた感じだね汁こぼれまくってたじじゃあこれ俺食うよ。それあんまこぼれてないでしょ。裏返せばいいよ。こっちの方が重いわ。初かき大丈夫？ちゃんと中まで火通ってるから。だってもうガンガンいってるじゃんガンガンいってたよ。レモンね、確かに。じゃあポン酢で行ってみよう。そっちうまそうだな。うんまやばうまっ